はい、こんばんは、愛香です。今日はですね、最近買ってこれ買ってよかったなというアイテムを紹介していきたいと思います。まあ、数は少なめなんですけど、コスメ以外にも生活雑貨なんかもありますので、ぜひぜひ最後までチェックしていってください。はい、それではね、コスメからまずいきましょう。一つ目はこちら、アンプリチュードのコンスピキュアスリップライナーの01番です。私ね、このアンプリチュードずっとね、コンピキュアスだと思ってたんですけど、コンスピキュアスでした。失礼しました。コンピキュアスダブルアイズの06番、コンピキュアスモノチークスリップライナーって、私の動画見ててもあんまり出てこないと思うんですよね。なんかしっかりちゃんとメイクしたい時とか、まあ、グロスとかそういう透け感のあるアイテムだけでリップメイクを完成させたい時に、私口角のこの辺りとかの色がにじんでいるので、ここに使ったりとかっていうくらいでしか登場していなかったと思うんですけど、これね、すっごい使いやすかったです。どういう風に使いやすいかというと、まずこの芯の太さ、このくらい太さあって、ペンシルのアイシャドウみたいな感じなんですよね。ライン描いてみると、これくらいの太さで描くことができます。比較として、これまんま使っているリップライナーなんですが、ゲランの繰り出しタイプです。まあ、これくらいの太さのものがよくある太さかなと思うんですけど、これに比べるとだいぶ太いのがわかると思います。こんな感じでしっかり太さがあるので、ラインを取るだけじゃなくって唇全体を塗りつぶすのもすごく簡単です。それから芯が太いと筆圧がかかりすぎないので、唇への刺激というか、まあ、圧というか、それも少なくなる気がするんですよね。私リップライナーは昔ね、シャネルの削り出しのタイプ、まあ、削るとこのゲラの線ぐらいの太さで描けるものを結構連日使っていたことがあったんですが、加減して描いてるつもりでも、私もともと筆圧が結構強いんですよ。そしたら多分圧がかかりすぎてたんでしょうね。もうリップラインの形に唇が荒れちゃったことがあって、それ以来あんまりリップライナーをこう連日使わないようにしてたんですが、これは本当にもう力抜いてスルンと描けますし、当てても全然こう圧がかからないので、そういったトラブルもなく使えるところも気に入っています。そしで、何よりこの01番のカラーですよね。今までは本当にこのゲランのカラーみたいなローズ系のカラーが多かったんですけど、これって唇の色に近いから、口紅をどういった色を持ってきても合うっていう理由で選んでいたんですけども、こっちのカラーだと最近ね、こういったちょっとベージュっぽいカラーとか黄色っぽいカラー、こういったリップを買うようになったので、こういう黄身系のリップアイテムを使う時に、先にこれでね、輪郭取って中塗りつぶしておくと、唇の赤髪がね、透けてこずにしっかりとそのリップアイテムの黄色みをね、楽しむことができるんですよね。そこもすごく良かったです。ちょうどこのリップグロスの08番、アプリコットベージュに合わせて買ったんですが、このカラーが単色だとこんな感じ、まあ、ちょっと手の上だとそんなに赤みがないから見たまま発色な気がするかもしれないんですが、透け感があるので唇の赤みがここに足されるんですよね。でも先にこのリップライナーで唇塗りつぶしておくと、こんな感じ、より色がはっきりしましたよね。こんな感じで唇の赤みで邪魔せずに、このままの黄み感、ベージュ感を楽しむことができます。色もめちゃくちゃ気に入ってるんですけど、本当に感触がすごくいいので、これはまたね、色違いも買いたいなと思っています。次、2つ目、これはもう外せないよね。こちら、シャネルの10コントラストの限定色608番です。最近のメイク動画の中でもこれかなり気に入っているっていう話をしたと思うんですが、この秋、まあ、ディオールのちょっとピンクベージュっぽいカラーだったりとか、もう少し温かみのあるスックのね、ブラウンのチークだったりとか、まあ、こういうベージュからブラウン系のチークがいろんなブランドから出て、私もいくつか買ったんですけど、まあ、その中でもこのジュの色味が一番好きかなと思いました。結構クールなトーンに見えるんですけど、肌にのせると意外と赤みがあるんですよね。そのまま見るとシェーディングとかに使えるカラーかなって思うかもしれないんですが、多分輪郭に入れるとちょっと赤みが気になるんじゃないかなっていうくらいの色味だと思います。でもこうトーン自体は暗いので、私最初この頬骨の下、この影になる部分に入れるようにしていたんですが、ここに入れるとちょっとこの暗さが目立つというか、いつもより濃く入れてるつもりなくても動画とかにして見るとすごいチークが浮いて見えるというか、濃く見えたんですよね。なので影っぽく感じるカラーではあるんですけど、意外と普段チークを入れている
ている場所、もう本当にこの頬骨の位置ですね、ここに入れてあげた方が私はバランスがいいっていうことが分かりました。で、入れる時もこの付属のブラシとかは結構硬いんですが、できるだけ柔らかいブラシでふわっと入れた方がいいかなと思うので、私はこのスックのチークブラシ、これで入れています。あんまり柔らかいブラシだとちょっと粉が取りにくいかもしれないので、ブラシが上滑りして全然粉が取れないっていう場合はこの付属のねブラシでガリガリっと削ってあげて、でこの粉をまぶして中にしっかり入れ込んで、これでこうふわーっとねのせてあげるように使っています。前も言ったんですけど、ジュはねバラみたいないい香りがするんです。そして全然減らない、もう延々使える。はい、そしてコスメ3つ目はアイシャドウですね。アイシャドウも8月たくさん買ったので、まあ、外せないと思うんですが、まあ、いっぱいレビューとかもしてきて、改めて、まあ、どれか一つ選ぶとしたらどれかなっていうふうに考えたんですけど、自分のメイク動画をもう一度見返していて、これが一番自分に合っているというか、しっくりくるなと思ったものを選びました。それがこちらです。今回ですね、完売がかなり早かったみたいなんですが、スックのシグニチャーカラーアイズの106番です。今回は2色ね限定色が出て、もともと私こっちが本命だったんですけど、もう1色の方も結構いい雰囲気だったんですよね。だからそっちのメイクもいいなと思ってたんですけど、ふと動画をね自分でこう垂れ流していた時に、これ使ったメイク見て、あ、めちゃくちゃしっくりくるって思ったんですよね。見慣れてるというか、でもベーシックなだけじゃなくって、開封の時にも言ったんですが、この抹茶カラー、今年らしいカラーもしっかり入っています。そしてこの左上のゴールドなんですけど、まあゴールドというと今回シャネルのねレキャトルにも入っていたと思うんですが、これも実はよくよく見ると中のシマーがねピンクとか多色になってるんですよね。そんなに派手な色ではないんですけど、これがただのゴールドじゃないっていうところが可愛いなというか、スックの遊び心をね感じました。ということで、いっぱいいっぱいアイシャドウを買ったんですけど、こちらのパレットを選びました。アイカチャンネル。はい、次ね、コスメじゃないんですけど、これね本当に買ってよかった。購入品動画の中でもかなり力説していたと思うんですが、めちゃくちゃ気に入っているアイテムです。こちらプロテクト J1 皮膚保護クリーム、もうその名前の通り、このパッケージのイラストの通りなんですけど、靴ズレだったりとか股ズレだったりとか、そういうスレが起きる部分に塗っておくことで肌を保護してくれるというクリームです。これはねめちゃくちゃ画期的だった。もともとはそういうアスリートの方とか、例えば登山される方だったりとか、お仕事の作業着とかで生地の硬い服をね着ないといけない人とか、まあ、そういう方が使っているアイテムらしいんですけど、まあ、夏になると特にね素足でサンダル履いたりっていう機会が増えるじゃないですか。そういう時にちょっとでも足に合わない靴を履いて長時間とか歩いちゃうと、かかとの部分がね擦れちゃったりとか、あと左右で私足のサイズが違うんですが、サイズが大きい方の足の指の一部がねずっと当たってなんか豆みたいになっちゃったりとかっていうのがあって、そうなってくると気に入ってる靴でも今日はなんかたくさん歩くからこの靴はやめとこうみたいになって出番がなくなっちゃってたんですよね。でもこれを塗ってから靴履くと本当にそういう靴ずれのトラブルがなくなって、なかなか履く機会のなかった靴を今年の夏はねたくさん履くことができました。でこれ調べてると、この J1 っていうのともう一つ種類があって、こっちの方がよりハードな運動とかをする人向けらしくて、もう一つの方でも普段歩くくらいの靴ずれだったら大丈夫だったっていうレビューなんかも見かけました。ただこれ買った時はね結構人気で、 Amazon とかでも在庫切れしてたんですよね。なのでもしかしたら入手がしにくいかもしれないんですが、中出すとこんな感じ、ちょっとネバッとしたワセリンみたいな感じなんですよね。でも別にこれを厚みを持たせて塗ったりはせずに、もう普通にこんな感じで塗るだけで OK です。特に塗った場所を乾かしたりとかもせずに、普通にそのまま靴を履いてもそのクリームが取れちゃわない限りは効果を感じることができました。まあ、塗る部分が本当にごく一部なので、これ一本あるとかなり持つと思います。まあ、そういったお出かけのサンダルとかミュール以外に、例えばお仕事でどうしてもヒールをね履かなきゃいけないとか、立ちっぱなしでねお仕事しなきゃいけない人とか、そういった靴ずれに関するねトラブル持ってる方も多いと思いますので、よかったらこちらチェックしてみてください。はい、そしたらですね、生活雑貨系のアイテムが2つあるんですけど、2つとも無印良品のアイテムです。まだね自分の中で無印ブーム続行中なんですが、これねすごい良かった。こちら商品名がね覚えられないから、この無印のアプリにお気に入り登録してるんですけど、
そのままですね、シリコン調理スプーン、これがスモールサイズ、約長さ25センチということで、これが、はい、税込み490円です。これどういうところが便利かというと、例えば何かを炒めるとか何かを煮るとかっていう時でも、混ぜるのであれば菜箸使ったりとか、よそうのであればお玉使ったりとか、結構いろんなツルって言ったらいいのかな、そういうのを使っていたんですけど、まあ、これだったら当たり前ですけどこうすくうことできますし、かといってお玉ほど深くないので炒めやすかったんですよね。最初これね、レビューでめちゃくちゃ便利ですっていうのを見ても、実際に使ってみないとその便利さっていうのが分からなかったんですが、そういう菜箸とか木べらとかたくさん使っていたものがこれ一つで済んじゃうっていうことが増えました。でこれが便利すぎたので追加で買ったのがこちらです。はい、大きいサイズのシリコン調理スプーンですね。長さはそんなに変わらなくて26センチ、お値段が590円なので100円違いですね。サイズ差こんな感じ、まあ、ちょっとしたお玉くらいのサイズなんですけど、これだったらよりこうガバッとね、なんかすくったりとかしやすいですよね。例えば麻婆豆腐とかだったらちょっとすくうのこれだと少ないので、そういったものをねすくうのにも便利です。でシリコンだからそのフライパンとかお鍋の底を傷つけないんですよね。まあ、何か一つ便利だなと思った時にサイズ違いだったりとか、例えば素材違いだったりとか、そういった似通ったものを買い足した場合って、結局元々買ってた方だけで全然こと足りたなみたいになることが多かったんですけど、これはまんべんなく両方使っています。なんか子供がね、あのハウルの最初の方にソフィーバーさんがハウルの動く城にこう勝手にというか入っていって、なんか一緒にご飯食べるみたいになった時にこうスプーンをね、男の子がこう出して好きなの選んで、汚れてないのこれしかないからっていう時のスプーンみたいっていうことで、そういうハウルっぽいっていうところでなぜか子供がね妙に気に入っています。はい、そして最後ですね、これも無印なんですが買ってよかったなと思ったのがこちら。はい、この箱何かというと、ポリプロピレンウェットティッシュケース。はい、ウェットティッシュのケースですね。これもすごい便利って聞いて買ったんですけど、本当に便利だった。今まで私この中のね、このウェットティッシュが普通にアマゾンの定期便でもう何年も、子供がそれこそ赤ちゃんの時から買ってるようなノンアルコールのお尻拭きとかにも使えるし、手とかね食べこぼしとかも拭けるよっていうウェットティッシュなんですけど、これを使ってるからケースも赤ちゃんのお尻拭きみたいな、こうパチって止めるやつを使ってたんですよね。でパチって止めてこうもう一回押すとパチって開くみたいなのにしてたんですが、私結構な頻度でウェットティッシュ使うんですよ。撮影の時もデスク拭いたりはもちろんですし、クレンジングシートとかで拭った後に気になってウェットティッシュでもう一度拭き直したりとかたくさん使うので、結構このカチっていうのがすぐ壊れてたんですよね、使いすぎて。でもこれはそのパチっていうのがなくて、本当にこう蓋をなんていうか乗せるだけというか、非常にシンプルな作りなので、片手でパッと開けて片手で閉めることができます。ただ乗せるだけみたいな蓋だと中のウェットティッシュが乾燥してしまわないかなって思うかもしれないんですが、今のところそういうのもないですね。そんなになんかこうぎっちりしたサイズのものを入れてるわけじゃないんですけど、今のところ特に乾燥したことはないです。こんな感じで取れるんですよ。で、詰め替えもしやすいですし、何よりここにパッキンがついてるので、その中の水分がより逃げにくい作りになってるんですよね。このね、作りがすごくいいなと思いました。で、こういう白いプラスチックの、まあ、収納ケースとかって、ツヤっとしてるとすごくチープに見えるんですけど、これはマットっぽい素材なので、そういった見た目の面でも気に入っています。こんな感じで無印でね、いろいろ買ったアイテムの中でお気に入りアイテムたくさん出てきているんですけど、一つね、どこに行っても本当に在庫がなくて買えないものがあるんですよ。今アプリで見てるとオンラインショップにも在庫ないみたいなんですが、タイル目地ブラシというアイテムです。ちょっと画像がねあったらこの辺りに入れておこうと思うんですが、まあなんてことないブラシに見えるんですけども、これを実際に使ってる方の YouTube 動画見たらめちゃくちゃ便利そうだったんですよね。で、しかも190円で、夫に言ったらなんか100均にあるんじゃないのって言われるけど、多分100均のとは使うとね、何かしら使い心地が違うんだと思うんですよ。でも店頭でも入荷が未定ということで、まあ、ものすごく人気の商品なのかもしれないんですけど、これはね、入荷して在庫がね見つかり次第買いたいなと思っています。はい、ということでいかがでしたでしょうか。今回は数が少なかったんですけど少数精鋭、私のね最近の買ってよかったアイテムをご紹介しました。今回
の動画楽しんでいただけた方はぜひ高評価やチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。それからインスタグラムやツイッターなど SNS も投稿しています。よかったらこちらもフォローしてみてください。今日も最後までお付き合いいただいてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。あいかでした。